時間。さあ2016年まであとわずかとなりました。ここで今夜皆さんをどうしてもお迎えしたいと、あの陽気でエネルギッシュな魔法使いが来てくれているのでご紹介しましょう。みんなお待たせ、ランプのせいジーニーさんです。そこのお嬢ちゃん、そっちのお兄さんもご機嫌いかが？俺は今夜みんなが来てくれるのが待ち遠しく